僕自身は車の運転手として腕を競う最高の場であるというふうに自分は見てるんですね。あと作る側の人たちっていうのは車両ですね、車両であったりエンジンであったり、まあ、自分たちの技術を証明する場所であったりとか、まあ、完全にレースを見る側の方にしてみると世界中で一番速い車がそれぞれのドライバーがまたメーカーが競う場を見るという、まあ、そういう魅力じゃないかなと思うんですね。まあ、オリンピックみたいなものでドライバーにとっても、まあ、技術者にとっても、腕試しの場であると、それが世界の舞台をした腕試しの場というふうに僕は見てますが、いやもうただただ普通の好青年かなと、まあ、過去のその前年度のいろんな成績であるとかそういうものは知ってるわけですから、当然僕よりもキャリアもフォーミュラ1ではキャリアもあるわけだし、僕が持ってたのは人生経験だけなんで、年齢は僕の方が上ですから、ただレースのフォーミュラ1でのキャリアは全然彼の方が長いんだし、そういう意味では先輩ですよね、そんなもんないそういったものは我々の世界にはほとんどないと思いますよ。どっちにしてもスポーツマンで戦いに来てるわけですから、自分のために自分のしやすいことをしていい結果に結べたいつけたいっていうのが心情ですから、それ以上のでも以下でもないと、はい、お互いに自動車のことについて不具合があれば言うけどもいいとこは言わないみたいなね。彼はワールドチャンピオンになるために全てのことをそこにかけてたっていうのは間違いないでしょうね。ただ僕に対してはまあさっきあんまり会話しないって言ったけども、僕の1年目っていうのはさっきとかほとんど初めてなんですから、そういう意味ではあそこは気をつけた方がいいとかそういうアドバイスは時折ありましたよね。ですから僕のことを逆に言うともう多分ライバルではなかったんだろうと思うんですけども、そういう意味で自分にまあ誰しもそうだと思うんですけども問題が及ばなければその範囲を話すっていうのはまあ普通のことかなという気はしますけどね。まあとにかく早かったですよね。まあ予選も含めレースも含め、いつもいつも時には僕が周遅れでバックミラーから迫ってくるなんていうそんな感じだったですね。まあ僕のチームメイトはネルソン・ピケだったんですけども、彼も似たようなぐらい離されてるわけだから、まあやっぱりエンジンの持ってる力がしっかり地面につながる伝わるような車だったんだと思いますけどね。僕はスタートで演出しちゃったんでどんじりになっちゃったもんですから、残念ながらセーナーも確か演出っぽいやつをやって、僕は完全に演出したもんですから、レース中はちょうど一周してくる頃に行き合ったぐらいですかね。やっぱり鈴鹿サーキットっていうのは自分にとっての一番好きな場所だし、やっぱり地元の力もありますから、そういう意味では、まあ、コンディション的にもね時折パラパラ雨が来たりとかっていうレースでもあったんで、どんじりから奈良まで行ったんで頑張ったレースだったと思うんですけども、はい、いやそれは現場においてのことはみんな同じようなそんな大差はないと思うんですけど、まあ、大差のない中でってことだと思うんですけどね。みんなそれぞれの生い立ちの中でお国も違えば育ちも違ってただ求めてるものだけが一緒なもんですから、僕はまあフォーミュラ1という車両規則の中でレースを戦う人間たちが求めてる、そこへ来るまでの道も含めて、かなり似通った思いで来てるだろうとは思うんですけどね。ただ結果につながってないとそのものはなかなか現れにくかったり表しにくかったりすると思うんです。勝てば自分が一番うまいということになると思うんですけどね。勝たなかった人はうまくなかったと、もうこれしか表現のしようがないもんですから。